ちょうど街灯がある。として屋外での活動や農作物の管理などに注意するよう呼びかけています。記者からの質問に応じました。中にはイランへの先制攻撃をめぐりこんな一幕も。世界の平和を守るのはドナルドしかいない。その言葉は
ってる。